シェフズレシピのコーナーです。週替わりで4人のシェフがお役立ちレシピをご紹介します。今週の担当はこの方、野菜ソムリエプロの資格をお持ちの最上美希子さんです。時短料理が得意なんですよ。さて最上さん、はい、今日のメニューは何ですか？はい、今日は三つ葉香るホタテご飯をご紹介します。はい、こちらです。三つ葉の色合いも鮮やかですね。では材料です。4人分の掲載です。三つ葉 30g、 ホタテ缶 120g が1缶、米2合、山木杉桶仕込み吟醸大さじ2、酒も大さじ2です。今日はこちらのお醤油を使いますね。はい、2年以上の時間をかけてじっくりと杉桶で仕込んだ天然醸造のお醤油です。はい、このお醤油を使った三つ葉香るホタテご飯です。そして最上さんは野菜プロ、はい、野菜ソムリエプロの資格をお持ちですから、今日もお野菜のポイントを教えてください。はい、はい、今日はこちらですね、三つ葉を使います。あ、鮮やかですね。はい、料理にちょっと添えて使うことが多い野菜なんですが、ビタミン、ミネラルがとても豊富な栄養価の高い緑黄色野菜になります。そして今の時期ですね、こちらの茎が白くて根がついた根三つ葉が旬を迎えています。根がついてるまま売っているんですね。はい、これはとても三つ葉の風味香りが強いものなので、ぜひ見かけたら召し上がってみてください。そして今回はこちらのミナテで作っている糸三つ葉を使って作ってまいります。はい、三つ葉を使った今日は炊き込みご飯です。はい、まず最初ですね、お米は研いで、30分ぐらい浸水させてください。はい、ですね、このお米を浸水させることによって炊き上がりがふっくらと美味しいご飯になります。そして味をつけたお水だとちょっと吸水しにくいので、必ず真水につけてから味付けをするようにしてください。そうなんですね。今日のポイントです。お米は調味料が入ったお水を吸水しにくいので、真水で浸水させてから味付けをすると美味しくなりますよ。はい、はい、そして三つ葉は2センチ幅に切ります。あとホタテ缶ですねは、汁と具に分けて具の方をほぐしておきます。はい、今日はホタテ缶を使いますから下処理などかからずに手軽ですね。はい、とても簡単です。はい、はい、そして30分経ったお米ですね、ザルにあげて水を切ります。はい、今日は2合分で30分まずは浸水させました。はい、はい、これを炊飯器の釜に入れます。はい、今日はこの透明なボウルを炊飯器のお釜に見立てて作っていきますよ。はい、こちらに味付けをしていきます。はい、まずはホタテの缶に入っていた汁ですね。はい、ですね。はい、それから、はい、続いて山木杉桶仕込み吟醸醤油大さじ2で味付けです。はい、さらにお酒も今日は大さじ2入ります。はい、味付けをしたらここに2合の水加減をします。はい、すべてのお水の分量で2合分になるように調整するんですね。はい、そうですね。うん、はい、そして軽くかき混ぜて炊飯をしてください。お、もう炊飯ですか？はい、はい、そして炊飯できたものがこちらになっています。はい、開けてみましょうか。どうでしょうかね。はい、はい、こんな感じですね。うん、しっかりと炊き上がりました。はい、ここにホタテと三つ葉を加えます。はい、ホタテの身はここで入れるんですね。はい、早く入れちゃうと身が痩せちゃうので、炊けてから入れます。あ、お醤油の香ばしい香りが、はい、ふわっと漂ってきました。こちらを入れてからもう一度蓋をして、ここで5分ぐらい蒸らしてください。はい、はい、静岡の方で食べられているご当地ご飯で、桜ご飯というのがあるんですね。こちらは具が入ってなくて、醤油とあとお酒だけで味付けしたご飯です。はい、給食でも出されているそうなんですが、はい、醤油の持つ風味、そして香りを楽しめるご飯になっています。はい、今回はこちらをアレンジしたご飯を紹介しています。はい、今日はその醤油の香ばしさと、あとそれから三つ葉の香りも楽しめて、はい、ホタテも ね、 そうですね、風味が豊かですね。はい、じゃあ5分経ったらこんな感じですね。うん、はい、ちょっと早めなんですが、はい、こちらを混ぜます。軽く混ぜます。ああ、ちょっとお焦げがついてるのも嬉しいですね。そうなんですよ、お焦げもできるんですよ。えー、
三つ葉の緑も鮮やかで映えますね。はい、はい、こちらを盛り付けていきます。はい、盛り付けは何かポイントはありますか、最上さん。そうですね、三つ葉をたくさんいっぱい入れてあれすることと、上の方に向けて、うんうん、見た目もね、やっぱり大事。はい、緑が上にあるとまたパッとこう、はい、そうですね、映えますね。はい、あ、美味しそうな香りがふわっとまた漂ってきました。はい、そして最後にこの大きいところ入れますね。はい、はいはい、こちらで完成になります。今日のメニュー、三つ葉香るホタテご飯の完成です。詳しい材料や作り方などは番組のホームページをご覧ください。また後ほど公式 YouTube チャンネルでも動画が上がりますので、合わせてゆっくりご覧ください。はい、最上さん、今日は一人暮らしのこれからの、ね、新シーズンに向けてもおすすめのメニューです ね、はい、おにぎりで食べるのもおすすめです。はい、皆さんも簡単に作れる時短料理でしたので、ぜひお試しください。今週は最上美希子さんと一緒に三つ葉香るホタテご飯を作りました。来週は渡辺恵美さんと一緒に親子で作ろう簡単米粉クレープを作ります。シェフズレシピのコーナーでした。